が1秒間でやる計算はどのぐらいかかると思いますか？日本人が寝ない24時間。10分で。ちょっと描いていただけますか？半年。1年。以上。2年5ヶ月かかります。寝ないで24時間やったとして。それとかもう一つね、K が1日24時間でできる計算、それをですね、今パソコンで一番いいパソコンやったらインテルの Core i7 の何回でありますよね。一番いいパソコン、それでやったらどのぐらいかかると思います？10年、50年、100年、200年、それ以上、200年かかります。もう潰れてしまいますよね。それほど早い計算なんですね。で、今のパソコンはですね、